背番号50番、福倉健太郎投手です。まっすぐとカーブを使った緩急をうまく使えるピッチングが持ち味だと思うので、そこを見てほしいなと思います。少しでも早く一軍に上がって活躍する姿をお見せできるように頑張りたいと思いますので、応援よろしくお願いします。オサガスから参りました岡田雅俊です。ポジションはキャッチャーをやっています。背番号は37番です。今回このような会見をやってもらいまして、本当にプロになったんだなという第一印象にありまして、またファンの方に愛されているチームなんだなということもよく分かったと思いました。これからも一生懸命頑張っていきたいと思いますので、応援のほどよろしくお願いします。背番号40、投手山口貴之です。皆さん安心して見ていただけるようなピッチングをしたいと思います。毎回ゼロで帰ってくれるように頑張りますので、よろしくお願いします。背番号56、遊撃手の金子和樹です。少しでも早く西武ライオンズの力になれるように頑張りますので、よろしくお願いします。秋田県の TDK から来ました豊田拓也です。ポジションは投手で、背番号は19です。1年目から、活躍できるように、日々努力して、頑張っていきたいと思いますので、応援よろしくお願いします。中村選手だったり、背番号33番、西武ライオンズ山川穂高です。ポジションはファーストとサードをやってます。バッティングの打球のスピードとか飛距離をぜひファンの皆さんとかに見てもらいたいです。これから、一日でも早く一軍レギュラーになれるように頑張りたいです。よろしくお願いします。今回初めて、西武さんのユニフォームを着させてもらって、もう本当にすごくかっこいいなっていう気持ちにもなりましたし、また本当にこのユニフォームでファンの方々に愛されるような選手になりたいとか、活躍したいっていう気持ちはより一層増したので、本当にここから頑張っていきたいなというふうに思ってます。今回正式に、入団決まりました森友哉です。背番号は10です。ポジションはキャッチャーをやっています。自分のアピールポイントは、背は小さいんですけど、思い切りであったり積極性であったり、そういった部分では他の選手に負けてないぐらいあると思っているので、その辺を見てもらいたいと思います。1年目から、1軍で試合に出れるとは思ってないですけど、それぐらいの気持ちを持って西武さんの方で活躍というかアピールできるように頑張りたいと思ってますので、応援のほどよろしくお願いします。